死んだけど、その長野ってちょっとこうが恋し長野が恋しくなるような感じで、ふるさとの味とかで元気になれるような、はい、長野って馬刺しなんですね。知らなかった。美味しかった、美味しかった。なんか馬刺しといえば赤身のイメージがあって、あのさ、あの真っ白のたてがみって呼ばれてるその赤、脂身みたいなのかな、と赤身を一緒に食べると本当にトロだった。本当にトロだった。なんか台本にあの霜降りのトロみたいなって書いてあって、ちょっと思ってた。でも本当にトロだった。びっくりした。美味しかった、ね、いいこと知りました。あと私結構この作品でさ、うちの咲子としてお料理作ってるけど、結構お料理作ってるけど、家でも牛作ってみようと思って、この間チャーハン作った。あの野沢菜チャーハンをさ、コロナドラマで作って面白いなと思って、でも家野沢菜なかったから、あのシソ違う、赤シソだよね。あれなんだろう。あれ何入れたんだろう私。でも赤しそだと思う。しそって違うな。あ、待って、赤いやつ、赤いさ、お漬物なんだっけあれ。しば漬けを入れてみたらめちゃめちゃ美味しかったです。そう、ちゃんとご飯を洗ってパラパラ。パラパラで美味しかった。今度料理上手になってくる。今度料理動画撮ろうかな。分からんけど。バイバイ。バイバイバイとか言って。ね、まだこう夜までね撮影が続くんでね。ありますよ。できます。